れはひどいな。うわ、すごいなこれ。随分こうか。うわぁ、根っこがすごいね。ここまで来てる。ちょっと切るしかないな。よいしょ。このぐらいや。こんな立派な猫。いや、入った。ここが防ぎような、こういう感じで。よし。ここもちょっと難しいな。
ここは無理やな。ちょっと別の方法。ここは緩くもするか。ここはちょっと張り気味なんで、もうつなぐっていうことじゃなくて、まあこれ以上広がらないような、ゆるくこんな感じでもうちょっと上もしようか。なんかね、なんとなくちょっと縦に入れたいよね。効くのかどうかはわからないが、さすがにこの穴はこのままだと塞げないね。2枚かぶせられる。よし。完璧じゃない？ちょっとここがあれだな。ここが余計だな。よっしゃ。あとこっちだね。ここも止めたけどしょうがないな。